はい、ということでね、9個、台風で9個。ということで、今ね、なんか台風14号がなんか日本に近づいてるということで、学校休校。まあね、休校って言ってもね、まあそんな、すごいことはできないんだけどね。テストがあるから。で、あともう一つ皆さんにあれがあるんですけど、このね、ルザオの裏のこの動画の、こういう日常のこういう動画の BGM を一つ決めたいなと思ってて、なんか、おすすめなね、BGM とかがありましたらね、コメント欄にね、書いてください。お願いします。あとね、ルザオ TV のね、おすすめな、BGM とかもありましたら、コメント欄よろしくお願いします。って感じで。